ごいね。いや、後ろすごいわ。ここすごいわ。いやほら人も集まるよな。やっぱ全部は入んないね。全部の光がやっぱり。これもう今炭治郎に突っ込んでたぜ。この多分カメラがクソなんだと思うんだけどさ、もう生で見ないとやっぱ分かんないわ。もう10万クラスのカメラ買わないと一眼の。すげえいっぱいいんな。これすごいわ、このホタル。これすごいわ、ちょっとこんないると思わなかった、ほんと。いや俺も本当に、まあ、数十匹いればいいかなもうぐらい。ほんとそう思ってた。日じゃなかったわ。虫が綺麗なの？